順天堂大学の久村教授、非常にわかりやすい先生でね、免疫の専門家の先生ですよね。ナチュラルキラー細胞を発見した先生でもありますね。結構世界的に有名な先生です。すごいですよね。ナチュラルキラー細胞を発見したっていう、っていうのはもう世界的にすごいことですよね。で、奥村先生がよく言ってるのは、免疫っていうのはもう本当にいろんなシステムを僕たちの中で持っていて、抗体抗体って言ってるんだけど、抗体はそのうちの一つでしかないわけですよね。たくさんある免疫の、まあ、武器があるとしたら、そのうちの一つの武器でしかないわけで、まあ、その抗体も重要なんですけれども、その、まず自然免疫と獲得免疫っていうのがあるっていうね、そこをちゃんと分かっていないと、いけなくて、で、自然免疫っていうのは、本来もともと僕たちが、持っている免疫なんですよね。もともと持っている免疫で、その自然免疫自体も結構強力な戦う力を持ってるんだと。うん。で、その中にはまあ、わかりやすく言うと警察みたいなものだと。自然免疫っていうのは。まあ、普段その辺をパトロールしてて、悪い人がいると捕まえると。そういうことをね、もう普段から僕たちの体の中ではもう24時間365日ずっと行われていて、ずっと自然免疫が たくさんね、悪いものをやっつけてくれたりとか捕まえてくれているんだよっていうことなんですよね。で、その自然免疫の免疫力が落ちると結局、感染しやすくなったりとか、何か悪化しやすくなったりする。だから普段から自分のその自然免疫の免疫力を高めておくことが非常に重要なんだよってことですよね。で、自然免疫を高めるためには、悩みすぎないこと。楽しくしていること。不安や恐れに、の世界に行かないこと。不安や恐れを感じていると、免疫力って落ちるんですって。だから、適度にバカになって、だからバカはアホは風邪ひかないとかってね、よく昔から言ったと思うんですけど、だからもう、いい意味でアホになって、脳天気に楽しくしている人の方が免疫力が高いってことなんですよね。で、ナチュラルキラー細胞っていうのは、その自然免疫の中でも結構強い免疫で、非常に普段、こう、自分たちの気づかないところでやっつけてくれていると。で、自然免疫がやっつけてるときっていうのは、そんなに高い発熱をしたりとか、その、いわゆるそういう症状があんまり出ないらしいんですね。まあ、多少は出るのかちょっとわかんないですけれども、なので、自分では気づかないところでもやっつけてくれているんだってことですよね。獲得免疫が動くときは、それでも例えば感染してしまったりとかしたときに、その相手に合わせた武器を作るわけなんですよね。武器を作ったり、その相手に合わせた戦い方をするので、そこで発熱したりとか、非常に高い熱が出たりとかすると。で、そこで、獲得免疫が作られる。で、獲得免疫の中にも、B 細胞免疫と T 細胞免疫っていうのがあって、まあもっと複雑なんですけどもね。で、全部自然免疫とも連携を取り合いながらやってるんだけれども、そのうちの獲得免疫の中の B 細胞免疫が、抗体を作るんですね。中和抗体というものを作ると。だけど、獲得免疫も抗体だけじゃなくて、実は T 細胞免疫の方も非常に強力な武器を持っていて、そっちが働いてる可能性もあって、T 細胞免疫が働いて、その感染した細胞をやっつけたりしてると、抗体値っていうのはそんなに上がってなくても、獲得免疫の T 細胞の方が働いてる時もあるとかね。まあ、とにかく免疫って複雑なんですよね。複雑ってことは、僕たちの体の中に非常に素晴らしい免疫の軍隊をもう持ってるってことなんですよね。持ってる。それをまず前提に考えないといけないですよね。それを前提に考えて、いかないと、本当にその、まあ、ここであんまりちょっと言いにくいですけれども、し続けること、何回も何回もすることが本当にいいのか。その一つの抗体化だけをガンガンね、カンフル剤のように上げ続けることが、本当に人間のこの体にとっていいのか、免疫のメカニズムにとっていいのか、本来持ってる自分の免疫の素晴らしいシステムがあまりにもやりすぎることによって、こう、おかしくなってしまわないかっていうことも、まあ、懸念されているということですね。非常に、柔らかくお話ししております。YouTube 上で。はい。ご察しください。だから、まあ、食べ物と、ストレスですよね。まあ、食事も非常に大事だと思うんですが、まあ、あとは睡眠ですね。睡眠、食事、ストレスが多分、こう、三つ、ストレスに、免疫に関わってくると思いますので、まあ、その中で、全部改善できると思うので、とにかく楽しく、悩まない、不安になりすぎない、ということですよね。で、自分の好きなことをやる、楽しいことをするっていうことをしていくといいと思います。
カッチャマンさん、ありがとうございます。働く細胞分かりやすいですよね。働く細胞っていうね、アニメのね、あれがあるんですけど、僕も全部見れてないんですけど、一時期ちょっとね、見てましたね。非常に分かりやすい。ああいうの、なんか、学校とかで見してあげるといいのになって思いますよね。そうすると自分の体のことに興味持つじゃないですか。うん、あの、働く細胞は子供たちからね、まあ大人が見ても分かりやすいんですけど、子供の頃からああいうのをなんか見て、勉強してさせるといいんじゃないかなと思いますよね。うん、体を冷やさず温めましょう。ウッディージョークさん、ありがとうございます。シャワーじゃなく入浴ですねってね、本当にね、そうですよね。ゆっくり体に、お風呂に浸かるっていうのは非常に大事ですよね。あと僕がやってるのは、結構岩塩の入浴剤が好きで、まあこれちょっとお風呂をね、痛める、痛めないの問題もあるかもしれないので、もう個人の判断ですけれども、基本的にお塩っていうのを体をすごい温めるんですよ。お湯に。塩風呂っていうのは昔からすごく体を温める効果があるって言われていて、まあその中でも岩塩、ヒマラヤ岩塩みたいなのを入れると、ミネラルも豊富で、アルカリ性のお湯になって、しかも、お塩も入っているので、体を温める。さらに、まあ塩っていうのはやっぱり浄化の力がありますので、浄化の作用もあるっていうので、もう結構岩塩はですね、大袋で大量、ま、もう何キロっていうのを買っていますね。で、こう、ガバって掴んで、ガって入れて、やってます。ただ、硫黄の匂いがします。岩塩っていうのは、海の中にお塩ってあるじゃないですか。あれが、昔ね、マグマで火山が起きた時に、海のお塩が、こう、隆起して、山の中に埋蔵されている。まあ、埋蔵って言葉が正しいかわかんないです。それが岩塩なんですね。もともと海のものが、マグマで焼かれているので、あれ焼き塩なんですよね。焼き塩。高熱な、温度で焼かれているので焼き塩なんですよね。で、焼き塩っていうのは、ちょっと硫黄のに香りがするんですね、溶かすと。なので、ちょっと硫黄の温泉みたいな硫黄臭がするんですけど、まあ、あれがね、好きな人と、臭いっていう人と、大体分かれると思うんですけども、まあ、健康法の一つとして、結構岩塩、ヒマラヤ岩塩とかの、岩塩をお風呂に入れるっていうのは、体を温めるっていう意味では、非常に健康の一つとして、いいんじゃないかなと。まあ、僕はやってますね。これ毎日じゃないですけど、たまに疲れたなと思うと岩塩入れてますね。あ、河村市長も言ってますよね。食べて飲んで歌ってね。定例記者会見でね。それが基本的な対策だ、みたいなね。食べて飲んで歌って、みんな楽しくやって、免疫力上げることが大事なんでしょう、みたいなことをね、言ってくれて。で、その後、必死で、名古屋市の職員さんが、いや、あれは、個人的な見解で死の見解ではありませんみたいなね、火消しに回ってたっていうね、面白いことがありましたね。そうそう。まあ笑う、まあ笑い弱っていうのがね、あるぐらいで、笑うことってすごく大事で、本当に心から楽しいことがあって笑うだけでも免疫力って上がる、すごいな、上がるらしいんですね、免疫力が。ナチュラルキラー細胞とかもすごい増えるって言われてるんですけれども、嘘でも笑うと免疫力上がるっていうことも、結構研究データで出てるんですよ。心からゲラゲラ本当に笑う、面白くて笑う方が免疫力が高く上がる。それまではいかないんだけど、でも嘘でも笑ったふりでも笑ってると免疫力って上がるんですって。なので、一番簡単に今この瞬間免疫力を高める方法は、嘘でもいいから笑ってみるってことなんですね。だから、まず一つ目が口角を上げる。ニコってね。もうこれだけで、ニコって、嘘でもいいから、あはははって笑ってみると、これだけで免疫力がちょっと上がるんですって。うん。これはデータで出てるので。なので、僕たちは気づいたら一人の時になんかムスッとしたりしてるじゃないですか。なので、一人の時にも気づいたら口角上げてニコッとする癖をつけてあげると、それだけで免疫力ってちょっと上がってる可能性がありますので、ぜひ皆さん、今、よかったら笑ってみてください。